皆さんこんにちは、ゆっくり霊夢です。ゆっくりマリサだぜ。ねえマリサ、今日は棋聖戦、王位戦と藤井聡太竜王のダブルタイトル戦の相手になった。佐々木大地七段ってどんな棋士なのか教えてよ。いいぜ。佐々木大地七段は今年28歳になる、若手トップ棋士の一人なんだぜ。じゃあ今回のタイトル戦は20代同士の若手対決になるんだね。ベテラン棋士との対局もいいけど、こういうフレッシュな対局もいいかも。タイトル戦に出るくらいなんだからもちろん強いんでしょ？それは当然だ。棋聖戦では渡辺明九段永瀬拓矢王座を、王位戦では羽生善治九段といった、強者たちを破って挑戦権を得ているしな。相手にとって不足はなしだね。それに佐々木大地七段は将棋を始めてから今日に至るまで、なかなか壮絶なヒストリーをお持ちの方なんだ。藤井聡太竜王ひいきの霊夢もきっと応援したくなることだと思うぜ。一体どんなエピソードをお持ちなのかしら？よし、じゃあ今回は佐々木大地七段の面白驚きエピソード4選について解説するぜ。それじゃあゆっくりしていってね。では早速、佐々木大地七段の記歴から紹介していくぜ。佐々木大地七段は1995年5月30日生まれ、長崎県対馬市の出身だ。将棋を始めたのは3歳の時、父に教わったことがきっかけだぜ。やっぱりプロ棋士になるくらいだから幼い頃から才能を感じさせたのかしら？そうだな。2004年、第3回全国小学生倉敷王将戦低学年の部で優勝。2007年の小学6年生の時には、第32回小学生将棋名人戦でベスト4という実績を残しているぜ。将来を期待させる子供棋士だね。やっぱり道場とかに通っていたの？いや、近所に将棋道場はなかったため、ネット対局を指しまくって腕を磨いたそうだな。一昔前だったら気力向上に不利な環境だったんだろうけど時代は変わったよね。そして2007年12月になるた、奨励会に入るために家族全員で神奈川県に引っ越しをするんだ。一家全員で？親の仕事はどうしたの？父親は仕事を変えて、息子に夢を託したんだぜ。すごい行動力と決断力だわ。佐々木大地七段も子供ながらに事の重大さを分かってたようで、父親からももう帰るところはないぞと言われて絶対負けられないと思ったらしいな。すごいプレッシャーだったろうね。その後は父の期待に応えるために研鑽を積み、8年後の2016年に、ついにプロ入りを果たしたんだ。おめでとう。佐々木大地七段にとっても家族にとってもすごく長い8年間だったろうね。ただ佐々木大地七段の場合、三段リーグで次点を2回獲得しての昇段だったんだ。確かフリークラスからスタートするんだっけ？そう、フリークラスからの場合、10年以内に C 級2組に昇級できないと引退という規定があるが、佐々木大地七段はデビューから20勝8敗と勝ちまくって初年度での順位戦 C 級2組への昇級を果たす。フリークラスでプロデビュー後1年以内に C 級2組へ昇格したのは史上初のことなんだぜ。これで晴れて何の文句もなしに順位戦に参加できるね。その後も毎年7割近い勝率を残し、2018年度は勝数で藤井聡太竜王を1勝上回り、最多勝利賞を受賞しているんだ。快進撃は続くね。タイトル戦はどうなの？第59期62期王位戦で挑戦者決定リーグ入りし、62期、63期ではリーグ残留を決めている。また、第45期王戦で挑戦者決定2番勝負進出など、多くの棋戦で活躍しているが、タイトル挑戦や棋戦優勝はこれまで経験がないんだ。へぇ、じゃあ今回の藤井聡太竜王への挑戦が初タイトル戦なんだ。そう、フリークラスからデビューした棋士としては、史上初のタイトル挑戦者なんだぜ。ということはフリークラスからデビューした棋士としては、史上初のタイトル獲得の快挙がかかった戦いでもあるんだね。フリークラスの棋士たちのモチベーションアップにもつながるだろうし、検討してほしいね。幼少期から将棋で輝かしい実績を残している佐々木大地七段だが、実は9歳の頃に難病を患っているんだぜ。難病？どんな病気？それは拡張型心筋症という病気で、心臓を動かしている筋肉が弱くなってしまう疾患なんだ。心臓を動かしている筋肉が弱くなるなんて恐ろしい病気だわ。小学3年生のある夜、佐々木大地七段は突然の胸痛で病院へ向かい、この病気を診断されたんだ。その時医師からは将来的には心臓移植するしかないとご両親に告げられたんだぜ。これはかなりショックが大きかっただろうね。もう将棋どころじゃないじゃん。そこから長期入院となり、特に最初の1ヶ月は命の危険もあったくらいなんだ。だがこの難局を医師、ご両親と共になんとか乗り越えるぜ。とりあえず一安心かな？
でも、入院から1ヶ月が経ったある日、佐々木大地七段は小学生名人戦の福岡大会に出たい、と、医師と両親に懇願するんだ。残念な気持ちはわかるけどさすがにまだ早いよね。当然医師は反対するが、佐々木大地七段の気持ちは変わらず、父親も病状が深刻なのであれば、なおさら悔いなくさせてあげたいと固い決意を医師に打ち明けたんだ。佐々木大地七段の将棋に対する思い、父親の息子を思う気持ちがひしひしと伝わってくるわ。最終的に医師から、脈拍がある数を超えたら直ちに対局中止という条件で、小学生名人戦の福岡大会への出場許可をもらうんだ。まさに命を懸けた戦いだね。結果はどうだったの？酸素ボンベとチューブを持ち込んで臨んだ対局で、佐々木大地七段は高学年の選手たちに次々と勝利し見事に優勝したんだぜ。すると病気の方もそこから医師も驚く奇跡的な回復を見せ、入院4ヶ月で退院するまで回復したんだ。奇跡だね。将棋への思いが不思議な力をくれたのかしら。退院後、佐々木大地七段の将棋に対する情熱は増すばかりだぜ。体力的なハンデを抱えつつもメキメキと将棋の力を身につけていき、プロ棋士になりたい思いが、ますます強くなっていったんだ。それで念願の奨励会に入会できたんだね。けど奨励会って1日に局差しとか普通にあるけど、体力とか体調とかご両親は心配じゃなかったのかな？ご両親は一度失ったと思った命だから、佐々木大地七段の好きなようにさせてあげたいと考えているんだ。本当にいいご両親だわ。あれ？けど奨励会に入るのって確か師匠が必要だったよね。ああ、ご両親は、将棋の強さだけでなく、人として魅力のある方に息子を預けたい、との思いがあり、その思いが、地元長崎出身の深浦浩一九段との縁をつなぐことになるんだぜ。病気は今はもう良くなっているの？現在でも通院はしているが、ほとんど心配はないようだ。現在は渡辺明竜王、佐藤天彦名人、佐々木勇気六段らも参加している。将棋連盟フットサル部のメンバーとしても活動しているぜ。とても大病を患ったようには思えないね。これからも末永くプロ棋士として活躍してほしいわ。続いては佐々木大地七段の師匠深浦浩一九段とのエピソードについて紹介していくぜ。佐々木大地七段と深浦浩一九段は同じ長崎出身だったんだね。そう、深浦浩一九段は基本的に東京や関東圏の人は弟子に取らないようにしているんだぜ。それはなぜかしら？深浦浩一九段は地元の方から手を差し伸べてもらい、師匠である花村元次九段などにも橋渡しをしてもらったという恩があるから、できるだけプロ棋士となかなか出会えない地方出身者から弟子を取ろうと思っているんだ。なるほど。佐々木大地七段のご病気のことを知った上で弟子にしたの？それはもちろん。棋譜を見て佐々木大地七段の素質が十分なのはよくわかったが、奨励会や棋士としての戦いを戦い抜く体力については答えようがなく、相当悩んだらしいな。棋士はハードな仕事だからね。深浦浩一九段は兄弟子の森下拓九段に相談し、森下拓九段からは、同情心があるのなら、弟子にするのはやめるべきだ。感情論ではなく、冷静に判断してほしいとアドバイスをいただいたようだな。深浦浩一九段を思ってのアドバイスなんだろうね。そして最後は、佐々木大地七段の父親の並々ならぬ決意を感じ、弟子に取ることを決意したんだ。仕事を辞めて引っ越してくるくらいだもんね。ああ、さらには息子の病気についての責任はすべて私が取る。なのでどうか、息子を弟子にしてやってほしいとまで懇願されたらしいな。父の愛だねー。これで佐々木大地七段は奨励会入りし、プロを目指すことになる。だが奨励会でも様々な試練が待ち受けていたんだ。多かれ少なかれみんな奨励会では苦労しているんだよね。奨励会3級で成績が思うように伸びなかった時、奨励会2段で高段の危機があった時、3段までは将棋を指さないと決めていた深浦浩一九段は一緒に指してみようかと誘い、将棋の内容はもちろん、時間の使い方、秒読みになった時の指し方など、いろいろアドバイスを送ったそうだな。フリークラスでの4段昇格については何かアドバイスをしたの？もともと深浦浩一九段は、佐々木大地七段の意思を尊重するつもりだったんだ。ただ、佐々木大地七段にどうしたいのか質問したところ、プロになりたいそっちの方が楽なので、という回答が来たため、その考えは良くない。三段リーグはきついけど、プロになってからもきつい戦いが続くわけだからその考えは甘い。正した方がいいと指導したらしいな。プロになることはゴールではなくてスタートだもんね。また、森下拓九段は深浦浩一九段なら、
根性を入れてもう一度三段リーグをやり直せというかもしれないとの思いから、三段リーグ最終日の翌朝に佐々木くんを四段にしてあげてくれ。もう一度三段からやり直せなんてかわいそうだと、深浦浩一九段に電話でお願いしたらしいな。森下拓九段もずっと陰ながら応援してくれていたんだろうね。優しい方だわ。ちなみに、佐々木大地七段と深浦浩一九段は仲がいいことで有名なんだ。なんと二人でツイッターのアカウントを作っているくらいだからな。タイトル挑戦を決めた時には深浦浩一九段は、第94期ヒューリップ杯棋聖戦で佐々木大地が見事挑戦者になりました。応援していただいた皆様に感謝申し上げます。それにしても永瀬王座の粘りは凄まじいものでした。やったぜ、大地、一日何も手につかなかったぞ。とツイートし、これに対して佐々木大地七段はやったぜ、師匠と答えているんだ。本当に仲がいい感じだね。また、藤井聡太竜王との対局の解説では思わずわっしょいという言葉が出てしまい、わっしょい解説だと話題になったんだぜ。解説者だから中立の立場でいなければならないんだろうけど、弟子への思いが強すぎたんだろうね。藤井聡太竜王とのタイトル戦の間、深浦浩一九段は落ち着かない日々が続きそうだね。では最後に藤井聡太竜王とのタイトル戦について解説していくぜ。その前にこれまでの藤井聡太竜王と佐々木大地七段の戦績ってどうなの？佐々木大地七段はタイトル戦まで藤井聡太竜王と4戦して2勝2敗の戦績を収めているんだ。イーブンじゃん。さらに深浦浩一九段は4戦して3勝1敗と勝ち越しているんだぜ。指定揃って藤井キラーなんだ。これはタイトル戦、藤井聡太竜王も一筋縄ではいかなそうだね。ただ最後の対局は2021年の早指しとなるから久しぶりの顔合わせになるぜ。もちろん番勝負での対戦は初めてだ。タイトル戦の場数を踏んでいる藤井聡太竜王の方が優位と言えるかしら？さあ、それは蓋を開けてみないとな。佐々木大地七段初のタイトル戦となる第94期棋聖戦5番勝負第1局は、6月5日にベトナムダナンで行われたんだ。藤井聡太竜王初の海外対局ということで大きな話題になったよね。戦型は藤井聡太竜王の得意とする角換わりで、たびたび攻守が入れ替わる激しい熱戦を制したのは、藤井聡太竜王だったぜ。佐々木大地七段はタイトル戦の初陣を惜しくも飾ることができなかったね。佐々木大地七段は久しぶりの藤井聡太竜王との対局を終えて、実際に指すと闇が多く、対局感や形勢判断の上で急所が見えなかった、とタイトルホルダーとなった藤井聡太竜王の実力を痛感していたぜ。やっぱり藤井聡太竜王は日に日に成長していっているんだろうね。だがタイトル戦はまだまだ始まったばかり。佐々木大地七段の今年度の成績は11勝2敗と好調だし、まだまだ何があるかわからないぜ。そうね。ぜひここから巻き返していって、タイトル戦を盛り上げていってほしいわ。ということで今回は以上で終了だ。まだまだ佐々木大地七段の面白驚きエピソードを知っているって人はどんどんコメントもしていってね。これからも動画を投稿していくのでチャンネル登録で応援お願いします。ここまでのご視聴ありがとうございました。